今なんか黙って言ってることに耐えられない。そう、何かこう発しておきたい。そう、俺は違うんだ。そうじゃないんだ。リュックさんに、なんか挨拶に来ました。なんか、あ、もう、一緒に映りたくないので、カメラの枠から外れてます。リュックショップコーチさんです。これリュックさん。リュックさん、キラッキラッ。ここにね、サードシングル、シングルじゃないですけど、サード CD を置いてもらってますので、皆様、どしどし、足を運んでいただいて、大人買いをね、していただきたいなと。特に握手券などは入っておりませんが、妄想の上、お楽しみください。学校企業のアーティストコーナーです。置いてます。平岡正弘さんに書いていただいたジャケットです。試乗できちゃう。なんとオリコンランキング2位らしいですね。知ってます？あ、もしかして僕たち CD 買いに来てるか。ここに今ね置いてるんです。新しい CD なんですけど。メッセージなんで。新曲入ってるみたいなので。よかったら。どうぞ。ゆうというですか、ひろさん呼ばないとこれ無理っすよ。コメントじゃないよ。コメントではない。ただのポップに出しちゃいます。どうしたらいいと思います。変態たちがポスターから飛び出してきちゃったので、お疲れ様です。ファンサートです。業務の邪魔をしてしまった。初めて。ね、オリコンちゃんの2位だということで。ありがとうございます。何もちょっと履ける。履けてみます。こっちでいいですか。コーチリュークさんにお邪魔しました。
皆さんに明けてください。